こんばんは、かなたです。今日はですね、無水カレーを作ろうと思います。料理動画ね、めっちゃ久々だと思うんですけど、ベティちゃんとね、一緒にボディメイクをね、こうやろうと、自炊を積極的にね、やりたいよねっていう話をして、最近僕が作っているメニューを皆さんにご紹介できたらなと思っております。今回その無水カレーで、太れないカレーと、まあよくね、僕は言ってるんやけど、太れない理由を紹介しよう。まずこのトマト缶、これを使ってカレーを作るんやけど、トマトのその含まれてる成分がボディメイクするにはいいよと言われてるそうで、あともう一つですね、カレー粉がカロリー 50% オフカレー粉、これがまあ最近出たらしく、これを使って作ることで積極的にボディメイク中でもカレーが食べれるということになるんです。いろいろ種類があるんで、中辛、辛口、甘口、中辛でいきましょう、無難にもう一つこだわってるポイントがあって、お米を特殊な炊き方をしている。それですけど、めちゃくちゃ使ってて見えないけど、これ万南ご飯、万南光、これがでんぷんなんですよね。お米と一緒に混ぜることで糖質を確保できるよ。うたうた言ってないで早速ね、作ってみましょうか。今回使う食材はこんな感じです。お米を洗っていきますね。炊くのに時間かかるから、これまた怒られちゃうかもしれないけど、僕はここに直接お米を入れて洗うタイプです。釜が傷つくからやめなさいって言われたんやけど、ご飯はすぐ食べたいですね。もうめちゃくちゃ簡単なの、もう突っ込むだけです。もうこのカレーはマジで切って突っ込む以上。あ、鶏肉忘れてた。もうこれ大事よ、めちゃくちゃタンパク質です。ボディメイクに欠かせないタンパク質、買ったやつを冷凍して置いてあるんで、これを解凍して突っ込むだけです。鶏胸肉、トマト缶を突っ込みます。ここにとりあえず煮込む。これはこの形が残ってるやつがあるんで、これをね、崩していく。 OK、 よし、ちょっとまな板に消毒して、はい、 OK、 じゃあ、いいですね、グツグツしてきました。残りの野菜を切って、もうとりあえず入れてきますね。あとどれだけ楽になるかが一番大事だから、ゴミは特段にまとめる。じゃがいも多分結構火通るし扱いそうなんで、一回電子レンジでチンしますね。お肉も解凍されたからね、切ってもう入れるだけです。
これも最後にぶち込みますんで忘れないように。じゃがいもができた。わあ。米が炊けたぜ。じゃあお米が炊けたんですけど、なんかあれね、10分15分ぐらい蒸すと、まあ、なんかご飯美味しく、さらに美味しくいただけるんで、このまま蒸らしていきます。あれは。これをもうね、あとは煮込むだけなんですよ。いい感じですね。入れていきます。僕はですね、ここにクミンを少し入れます。クミンをなんかね、結構やっぱりこのままだとトマトの香りがすごい強いんだよね。だからまあそれが好きな人はいいと思うんだけど、もうちょいね、カレーも欲しいなってね思うから、僕はちょっとクミンを入れております。ここから煮込んで、あとまあ5分10分ぐらいで多分いけると思うんで、その間に片付けますよ。それが大事、それが何よりも大事。食べ終わった食器だけ洗ったら終わりっていう状態がね、めちゃくちゃ理想じゃん。食べ終わった後にさ、この山盛りの、最近はカレーと親子丼も作ってるし、サバと納豆も作ってる。これはね、作ってるとか買ってきて乗せるだけだけど、そうすると米粉とかを使った料理を作ってますね。ちょっと料理動画ね、これやっていこうかなと思うので、作ってほしい料理があればぜひお待ちしております。よいしょ、様子見てみますか。うん、うまい、いい感じ、完成しました。うまい。カレーうまそうですね。ではいただきます。うん、大成功、素晴らしい。鶏肉がちょっと見当たらないんです。うん、あった鶏肉も。うん、うまいね。サイコロサイズに切ると鶏肉の食感があって、個人的にはおすすめ。あった、やばい、すぐ食べ終わっちゃいそう、これ。あなたさん、はい、めっちゃ手際良かったっすね。いや、手際良かったよね。いや、もうね、伝わってるから分かんない、結構バタバタしてたかも。なんか鶏肉忘れてたし、これカレー作るのはこれで4回か5回目ぐらいです今。うん、包丁さばきも含めて。いや、それは本当ね、マジでそうだと。最初の頃の動画はもう本当に家に包丁もなくて、フォークでキュウリを切ってたのが、そこから多分見てくださってる人は、めちゃくちゃ料理上達してるやんかってなってるとは思う。成長が見える動画。そう、成長が見えてると思う。今年成長したい、ここ頑張りたいなみたいな、うん、具体的なのありますか？ボディメイク関連で言うと、まあ、今年こそは腹筋を割る割る割るって言い続けて多分3年ぐらい経って、今体重が増えたのをそれを利用してちょっと体を大きくするっていうので筋トレをして、まあこう肩幅とか胸とか上半身を大きくして絞っていこうという作戦を立ててるから、皆さんにいつか割れた報告できる日が来ると嬉しいなって思ってること。あとこういう系の動画を撮りたいとか、なんかこうちょっとざっくりありますか？結構カナタイムって一人の動画
も多かったと思うんだけど、はい、やっぱ最近こう家族だったりとかパートナーとかいろんな人がこう出てくれてて、自分的には誰か人と一緒に動画を撮ってる動画が好きだから、なんか好きになってきたのね。これはすごい自分の中で変化だなと思うんやけど、いろんな人と撮る動画を増やしていきたいなとは思ってる。うんうんうん。並木くんちのカレーはどんな感じなの？最近はスパイスからやってます。おお、並木くんが？はい。うん。10種類とか20種類セットみたいなのが売ってて、ほうほうほう。で、その中から辛いのが苦手な人はこれ抜きましょうとか説明があって、うんうん、でそれ適当に入れて、あとは人参とリンゴをちょっとすりおろして入れて混ぜると、ルーというかカレーの元になるっていう。リンゴいいっていうよね。リンゴ、うちもリンゴ入ってた。それでリンゴ入れてみよう、これにね。まさかナメスフの方カレーはスパイスから作ってたっていう。野菜の切るのは辛さの方が全然うまいんだ手慣れてた野菜が。皆さんの家のカレーのこともコメント欄で聞きたいですけどね。聞きたいね、確かに。おすすめの、おすすめカレーね。みんなのおすすめカレーを できればちょっとレシピもカレーコメント欄クックパッドみたいな。終わりました。ごちそうさまでした。あっという間でした。いや、もう秒よ。いつもカレーね、見ながら YouTube 見るんだよね。あのオーマガートっていうフィルムっていうホラー系の YouTuber の方を見てるんですけど、大体5分ぐらいで食べ終わって、尺がねそれ 2,30 分あるんだけど前半でも食べ終わってあと見てるみたいな怖くなる前に、そうことが結構多発しております。ではごちそうさまでした。まあ、ルールが久々だったんでバタバタしてた部分もあると思うんやけど、ちょっと動画の感想などコメントしていただけると嬉しいです。ちょっと続けていきたいので、もしリクエストがあればいただけると嬉しいです。では皆さん、また次の動画でお会いしましょう。またねー。